こんにちは、伊藤聡です。日本の釣り、今回ですね、私が一番愛するヘラブナ釣りをご紹介したいと思います。ヘラブナ釣りの、スタイルはまずリールを用いない、そして、延べ竿ですよね。延べ竿に仕掛けがついている。で仕掛けにはヘラブナ釣りで肝心の浮きがあり、寄り戻しがあり、針が2本ついて、なおかつ練り餌で釣る、これがヘラブナ釣りのスタイルになります。ヘラブナ釣りは一度釣り竿を構えたらおそらく一日そのポイントで釣りをすると思うんですね。他の釣りでしたら、例えば船の位置を変えたり場所を変えたり違うポイントに入ったりするんですけど、ヘラブナ釣りは自分の釣り竿に道具を構えて魚を寄せる。それゆえにやっぱり自然の環境、風ですとか流れですとか太陽の傾きですとか、その辺もねすごくイメージしながら加味しながら釣り竿を決めていく。これがヘラブナ釣りです。ヘラブナ釣りをやってみて一番重要に思うのは、季節ごとのこういう釣り方があるんですね。で日本には春、夏、秋、冬、それぞれの季節があるので、その季節に合った釣り方と釣り場、それからポイントを選ぶっていうのがね、他の釣りの中では一番顕著なのかもしれないですね。いろいろな説があるんですけれど、文献なんかによると、琵琶湖淀川水系の、固有種のゲンゴロウブナが、人工的に養殖をされてきた。で河内ブナっていうブナが誕生して、その中の一種がヘラブナっていうふうになった。日本の歴史を振り返る中では、おそらく昭和の初め頃ですね、昭和初期に少しずつ、釣りがこういうふうに流行ってくるようになった。ただそれが爆発的に関東を中心に広がってきたっていうのはおそらく60年代だと思うんですよね。でそこでは昔からあった釣り堀と言われる、カテゴリーと管理釣り場っていうようなちょっと大型の池がこういうふうにできてきた。関東周辺もそうですし、この柳池さんもそうなんですけれど、そういう釣り池が多くできたことによってヘラブナがきちんと管理されて、人工的に養殖をされて、それぞれの池にこういうふうに放されるようになってきた。それが今までこうやって振り返ると一連の歴史みたいになっていますね。それと同時にですね、釣り堀や管理池にはきちんとこういうふうに魚が放されるようになった。同じようにですね、自然の湖ですね、川、沼、そういうところにもですね定期的にこういうふうに放流をされるようになってきた。その結果がですね、やっぱり徐々にこういうふうに出てきて、今ではさまざまな沼やダムや湖でも手軽にこういうふうにヘラブナ釣りができるようになってきた。でなおかつですね、季節ごとにそういう野池ですとかダムには攻め方がある。春には大型の魚、秋には少しこの深いところに落ちてきたような魚を釣っていく。冬にはもう玄関期で小さいあたりで釣る。そういうようなさまざまな釣りも自然の湖やダム、川なんかでも楽しめる。それが、ヘラブナ釣りの面白さでもありますね。日本にはヘラブナ釣りに限らずすごいさまざまな釣りがあるんですね。でもその中でもヘラブナ釣りがすごくその特徴的なのは、食用をね目的としていない本当完全なゲームフィッシュなんですね。だからそれゆえに今のルールの中でも完全に自分で魚をこういうふうに釣った、射止めたっていうことを証明するために、口以外のところ、体にかかったスレというんですけれど、そういうのはカウントしない。口の中に針が入った、要するに食った魚だけを対象にするっていうルールがある。でそれを言い換えてしまえば、その食わせるためにさまざまな工夫や道具の進化があるんですね。例えばハリスであり針であり餌であり、その辺をですね長い間
工夫をして研究をしていかに口にこういうふうに入るか、その辺もゲームフィッシュとして生まれて、これだけ成長してきたヘラブナ釣り、その辺も大きな魅力になっていると思います。一般的なヘラブナ釣りの楽しみ方、一日を通じてね、友達とこういうふうに並んでやるもよし、あとは競技の世界で実際大会に出てみて自分の腕前がどのぐらいなのかなっていうふうな試すのもよし。ただですね、ヘラブナ釣りは最終的に何匹釣れたっていう枚数ではなくて、ウエイト、最後にどのぐらいのウエイトが出たかっていうのがですね、一番の釣果を表す時の順位付けになってくるんですね。今では一日を通してではなくて短時間、2時間ですとか半日刻みで短時間でこういう楽しむゲームもあるんですけれど、基本的にはヘラブナ釣り、重量どのぐらい釣りましたかっていうのが順位付けに今はなってきてます。どうやって重量をたくさん釣るか、人それぞれさまざまな技術もありますし、攻め方もありますし、自分の得意な釣りもあると思うんですね。ただ今日なんかも見てもらって分かるように、20センチぐらいの魚から大きいのは30センチ、35センチぐらいまでの魚も入ってる。さあ、じゃあ自分の作戦は小さくてもいいからとにかく枚数をたくさん釣る、そういうのが好きな人。あとはですね、大きいのだけ狙おう、小さいのはいいんだけれど大きいのを主体に狙っていく。隣でいっぱい小さいサイズを釣ってても、私は大きいのを数ある程度釣れば目標の重さに達する、そういうようなねゲームプランっていうのがそれぞれにあるんですね。ですからそれぞれもう10人十色、楽しみ方もいろいろ、攻め方もいろいろ、そして最終的には釣果どのぐらい釣れましたかっていうふうになりますね。近年ではそのゲームの形態もすごく変わってきて、以前は1日を通してトータルでどのぐらい釣れましたか、最近はやっぱり2時間とか3時間、この短時間集中してその短時間でどのぐらいの釣果が出たのかっていうようなですねスタイルにも変わってきてますね。で、特に冠大会って言われるメーカーの大会などはそういう2時間とか3時間で1日の釣りを組み立てて最終的にどのぐらい釣れたかっていうようなスタイルになってきてます。ですから年配の方もシニアの方もレディースの方も、あとはジュニアの方もそうなんですけれど、すごく幅広い方々が参加するようになった。ただですね、顕著なのは、若いアングラーですね。若いヘラ師の方々はやっぱりそういう場で自分の技術を磨く、そのために日々スキルアップをするための練習をする、それに伴ってまた道具も進化してきたっていうのがですねすごく顕著なところだと思います。一方ですね、日本各地の野池、ダムですとか湖に生息しているヘラブナ、すごくですねのべらかして大きいサイズ、中にはすごいクオリティの高い、まだ一回も針がかりしてないような素晴らしい魚もいるんですね。でそれらを狙う、それを楽しみにしているアングラーの方も多くいらっしゃいます。管理池でも最近はヘラブナ大きくなってきてるんですけれど、野池、ダム湖に限っては尺半、45センチを超えるサイズ、中にはですねヘラブナ釣りを始めた人の中で大型釣りをやりたいっていう人の中で夢の50センチっていう50センチを超えるサイズを狙う、そういう釣りもあるんですね。春から夏、秋、冬、それぞれそういう魚の居つき場を探しながら野のダムや湖では大きい魚を求めて1日数回の当たりでもいい、でもこういう大きい魚を釣りたい、そういう楽しみ方をされている方も大変多くいますね。
こういうふうに固定されている桟橋に乗っかっての釣りになりますね。岸からこういうふうに固定、あと沖にこういうふうに出ている、こういうのはすぐそれぞれの釣り場管理池のスタイルになります。例えば川ですとか沼ですとか湖なんかでは意外と岸から釣りができる場所もあるんですね。岸釣り、そういった場合には釣り台がこういうふうに必要になってきます。で釣り台も今はすごいさまざまなバリエーションがあるので、自分の体やその釣り場に合った釣り台を選んでもらえればいいですね。あとは浮き桟橋って言いまして、発泡スチロールで組まれた浮いてる桟橋も湖なんかではあります。若干浮き沈みはあるんですけど、もう安定性もよく多くの釣り人が並んで入れるっていうメリットもあるんですね。あとはですね、もう本当に野釣りに行くとレンタルボート屋さんがあって、レンタルでボートを貸してくれます。ボートで自分の好きなポイントに行って固定されているロープにつけるか、そういう設備がないところは自分でロープを持って岸から船を張って固定をしていくっていうようなスタイルがあるんですね。釣りをこういうふうにするための準備ですね。今日私がここに座っているのはもう完全にもう木製の釣り台が、できているところ、ここで釣りをするためにさまざまな、道具仕立てが、あります。順を追ってですね、一つずつ説明していきましょう。まず、各釣り座にはこういう垂木が打ってありますので、垂木にここに見えるのが、万力ですね。これ万力っていうのは竿掛けを、つけるためのものです。竿掛けがあります。竿掛けの機能っていうのは、ヘラブナ釣りは竿をずっと持つんではなくて、この竿掛けに竿を置いて当たりを待ちます。竿掛け、当たりを待つ。もう一つの機能としては、餌をつけるときに両手を使いますから、竿掛けに竿を置いてここで餌をつけてあげる、ね、で餌をつけ終わったらポイント、この竿掛けの真正面ですね、真正面めがけて仕掛けを投入してあげる。で投入したら同じように竿掛けに竿を置いて当たりを待つ。これがですね竿掛けの役割になります。で続いて、竿ですね。今日はですね、10尺3メーターの竿を使ってます。でまだですね、ヘラブナ釣りの歴史古いですから、竿の長さをセンチではなく尺刻みでこういうふうに呼ぶようになってるんですね。でそれは現在でも引き継がれていて、3メーターの竿ですっていうよりも10尺の竿、12尺の竿、15尺の竿っていうふうに尺単位で呼ぶようになってます。で今日は10尺の竿。仕掛けは道糸があってハリスがある。あとはこのジョイントのところにより戻しがついていて、あと浮きを立たせるための重り、板重りがここについてます。で浮きはですね、また種類も形態もすごく様々なので、また後ほど紹介をさせていただきます。さあ今度は左手にある、網ですね。これ玉網、あとはこれが玉網の柄になります。この長さに、この玉網の柄も長さによって使い分けるといいですね。今日は少し釣り座が高いので、この長さを長いものをセレクトしてます。そうすると魚をすくう時に無理なく自然に魚をすくうことができるんですね。輪っかみたいなものですね。これを、玉置きを置く台、玉置き台とこういうふうに言います。でこの玉置き台も釣りが進化していく中で生まれてきた道具の一つです。魚が釣れて玉網に魚が入って仕掛けがついている時にここに置くことによって魚から針が外しやすい。あとはあんまり前かがみになって
こうやって外さなくてもこの高い位置で外すことができるっていうのですね、今は多くの方が、使われている、ツールです、道具ですね。はい、で私は右利きですので、右手で竿を持ちます。で左手で餌をつけたり餌の調整をするんです。でその際に、手が乾いていたりすると餌がやはりしっとりしなかったりするので、ここの1つ目のこの容器は、手を濡らしたり手を洗うための水が入っているボウルになります。で実際に使う餌はこの中にこういう感じで入っているんですね。あとはですね、餌を測る時に、カップで量を測るので、そういうカップなんかもこういう容器に入れておくとすぐにこうやって餌が作れるので、便利になります。もう必要なものだけを自分の使いやすいところに配置して、それで釣り竿を固める、釣り竿を作る、それで狙うポイントに餌を打って魚を寄せる。これがヘラブナ釣りの釣り竿の、スタイルの一例に、なります。水温も下がってるし、少し魚の食いも渋いかなって思ったので使ってるアイテムは、本体が、あって、この上にトップがついてます。でこの形態も様々なんですけど、こういう細いトップがついたものを、使ってるんですね。ただこれで釣っていて思った以上に魚がうわっと寄ってきて、すごく釣れるとなると、今度はまた餌も針も浮きも少しずつ変えていくようになるんですね。全てのシグナルはこの浮き1本、水面上に出ているこのトップだけで判断します。魚が来れば弱い動きがあって、魚が餌を吸い込めばずっとこういうふうに力強く入る。それを合図にして私たちアングラーは合わせる。ヘラブナの食性は基本的にプランクトンになるんですね。で水中に漂うプランクトンを吸い込みながら、ですから私たちもそういうふうに吸い込みやすいようにこういった練り餌を使うんですね。で練り餌も針について水中に入ると漂うように粒子がふわーっと落下していくんです。でヘラブナはその粒子に従ってパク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 していきながら、最終的に針についている餌を捕食するっていうような釣りの仕組みになってくるんですね。ヘラブナ釣りは2本の針を用います。でなおかつすれ針です。返しがないような針。それは口でかかった魚をよりスムーズにストレスなくリリースするために返しはついてないですね。上の針には魚を寄せるためのばらける餌で、下の針には魚を食わせるための餌をつける。このぐらいのサイズでちょうどよく魚を寄せることもできるし、食わせることができるっていう意味で2本の針を用いるようになってます。今日は底釣りなので、底釣り専用の餌をブレンドしていきますね。単品でもいいんですけれど、自分オリジナルのこのブレンドを見つける、このブレンドが釣れるっていうのもね、ヘラブナ釣りの面白さになるので、是非皆さん独自のブレンドもね、いろいろ試しながら作ってみてください。餌作りの基本は粉の量も水分量も正確に測るっていうことが大事になります。餌の袋の裏面にその餌の標準の、粉の量と水の量が明記してありますので、あとはそれを自分で計算をしながらちょうどいい水分量、そうですね、3分ぐらいね、このまんま放置をして完全に餌が水を吸収したら初めて使えるようになります。今上の針下の針2本の針に餌をつけましたね。そしたら今度は自分の目指すポイントに仕掛けを送り込んでいきます。自分の目指すポイントはこの竿掛けの正面ですね。
ですから正面めがけて仕掛けを振って落としていきます。そうすると今重りが仕掛けをこういうふうに引っ張って浮きが立ちました。でこの後は餌の重さで浮きが沈んでいきます。沈んでいきましたね。はい。っていうことは確実に今餌がついているっていうことです。そしたらもうここに竿掛けに置いていただいて、もう竿が前後左右、ぶれないようにもうここで固定をして手を添えて当たりを待ちます。少し浮きが今も動きましたね。ほら。そうすると今度は餌がだんだん溶けてきて、最終的に今日私は水面上に斜め盛り出るところを餌がありませんよっていうような目印にしたので、その斜め盛り目が出ればもう完全に餌が針についていない。もうそろそろほらもう餌がないですね。だんだん上がってきて、何もしないでも餌が自然と溶けて針から餌がなくなっていく。しかしその分だけ円膜状になった粒子になった餌が自分の釣るところに広がって、それで魚が寄ってくるっていうのが、一連のこういう仕組みになります。カチッと今小さいけど入った。そしたら今度は玉網の出番ですよね。玉網を持って魚が水面から顔を出したら、そしたらもうそーっとすくってあげればいいです。いいヘラですよこれ。ほらこうやって釣るんですよ。一頭一頭工夫をして、いいヘラだ。ほらいいヘラ釣れました。さあそしたら今度はこれもね釣りの歴史の中でこういうふうに生まれてきた道具。上顎のギリギリじゃないですか針ね。でもこういうふうに仕掛けをすぐ持てて返しのない針ですから、ここでパッともう外せるんですよ。そしたらもうこのまま早くリリースして、いいヘラですよこれ。ほらね。餌さえなんかついてれば自然に魚が食べてなんか持ってっちゃうみたいなイメージも稀にね、ごく稀にすごい魚の活性が高くてっていう時はあるんですけど、もうその他の期間はもう自分で当たりを見極めて合わせないとダメなんです。でさらにもっとヘラブナが賢いのは、この一回吸った餌をずっと吸ったまんまじゃなくて、ある程度口に入れた瞬間パッとこうに違和感を感じると出しちゃうんですね。で違和感がないのはそのまんま飲んじゃうんですけれど、例えば針がある、ハリスがある、糸がついてるって分かると瞬時にパッとこうに出しちゃうんですよ。だから当たったと思って合わせても、もしかしたら魚の方が吸ってパッとすぐ出しちゃったのかもしれないし、その辺はねすごくねシビアになってくるんで、そこでまた私たちは考えるんですよ。トーナメントですとかいろんな大会ですとか競技性の中からどうやったら口の中にうまく入れて釣ることができるんだろうかっていうところを考えてきたからこそ、こういう技術が向上して道具が開発されて全てが進化している。でもねまたそれがね繰り返しになるんですよ。でそこである程度私たちも工夫する。でも魚もまたなんかさらにこういうふうにそれの上を行くような形になるかもしれない。もうずっと一生魚と人間の知恵比べね。でもそれが面白くていいじゃないですか。今回これいいヘラですよ。ほら少し当たり見送って柔らかい餌を使うようになってから、ほらだからこれもこういう釣り分けができてくると面白いんですよ。
小さいヘラの中にもこういう大きいヘラがいて、大きいヘラが数釣れれば絶対量もね、重さも増してくる。ほらこれ、今日の中ではほらいいところにかかってますね。上顎のもうど真ん中見てくださいよ。この盛り上がったね、この体高が素敵ですよね。頭がちっちゃくてその後ブワーッとこういうふうに広がっているっていうのもヘラブナのスタイルの素敵なところですよね。うわー、いいサイズじゃないですかね。この玉網が約、30センチぐらいある玉網なんで、この池としては、もういいヘラですね。さあじゃあまた来てくださいね。おお、いい感じ。日本には春夏秋冬さまざまな季節があってさまざまな楽しみ方があるんですね。その中でも私がやっぱ一押しはヘラブナ釣り、浮きの動きを見て釣る釣りなんです。ですからすごいゲーム性もありますし、自分で判断をして食ったって思う時に合わせる、そしてそれが乗ってた時ちゃんと口に入って釣れてた時、その感動はですねすごく有意義なものであって、ヘラブナ釣りやって楽しいなって思えるひとときかもしれません。ぜひですね、もう皆さんもこの映像を見てワクワクされていると思います。次回、聴講の機会がありましたらヘラブナ釣り楽しんでみてください。日本には、昔から格言があって、船に始まり船に終わるっていう格言があるんですね。初めは初心者、子供の時からこういう小舟を釣るでいろんな釣りをやりながらまた船に戻ってくるっていうのがその格言なんですけど、いや私にとっては船に始まりヘラブナで終わる、それが私の中の格言だと思います。私にとってのヘラブナ釣りですか。いやもう人生すべてですね。やっぱり子供の頃から、最初はねほんと小さな船をこういうふうに釣って楽しんでいたのがヘラブナと出会いで競技の世界を知り、自然の中で釣る楽しさを知り、さまざまな仲間とこういうふうに出会いで、なおかつやっぱり釣りをしていると楽しいですよね。もう一日があっという間にこういうふうに過ぎてしまう。こんな時間の過ごし方、贅沢な過ごし方っておそらくさまざまな釣りあると思いますけど、私の中ではやっぱりヘラブナ釣りが、一番です。きっとこれからもですね、死ぬまでこの楽しいヘラブナ釣り続けていくと思います。